お店はしっかり見ていないと通り過ぎてしまいそうなこじんまりとした佇まいですカルグクスや冷麺もありますがキムチカルジェビを注文しました基本のおかずはシンプルキムチとタクアンです おっと見てムール貝たっぷりですよ海鮮のねすごいいい香りがしますよじゃあねまずはねちょっとスープからいただきましょう真っ赤ですね <laughs> 見た目は結構辛そうですけどスープとろーんとしてる。 おい<女> <laughs> しいこのスープうわああのね確かにねピリッとする辛さはあるんだけどこれねあのキムチのフル漬けのいい酸味プラスやっぱりねこのねムールがたくさん入ってるでしょだから海鮮のうまみがしっかり出てますよ。 ーあとこうすごい爽やかなスープが通っていく。じゃあ、麺もいただきますよ。ムール貝がたくさん入ってるから、こうかき分けて麺を探さないといけない。うわ、あ、これがスうぜい、べー、どうしよう、すいとんからいっちゃおうかな。これももう、手作りか。 うん、もちもち、もちもちだし、このスジびビと一緒に食べると、余計にキムチの美味しさを感じますよ、わあ。いいな、この酸味をより強く感じる、続いて、麺もいきます。 麺も、ね、もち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 なんですけどつるつるっとした食感もありますよ麺はねこうすするときに一緒にスープを感じられる<も>あ美味しい、ね、次これいっちゃおうスプーンに麺セッティングしてスープ,スープこんな感じすげ <laughs>

うまみの爆発が今口の中で起こってるおい<あ>しいこのムール貝からさおいしい出汁が出てるにもかかわらずまだうまみが残ってますから<ー>うわっこれちょこのスープ癖になる スビ食べるとすっごい懐かしい気分になるんですよねこの小麦粉の香りとかもとてもいいキム,、ね、キムチカルジエビだからちゃんとキムチも入ってますね、はい、やっぱさ 基本的にやっぱキムチが美味しいからこのさスープも美味しくなるんですよ海鮮のうまみプラスキムチからもうまみがしっかり出てるうん,う,んうんあとさやっぱカルジェビってさ ハルグクスだけじゃなくてもう筋も一緒に食べられるのがね嬉しいうん、うん、このキムチとはやっぱ違うね麺スープブールー貝トッピング <laughs> うん このムールがい,っといいと出,出るう、ね、んーこれね辛さ的にはあの日本の方にはちょっと辛いかもしれないんですけどでもその辛さを忘れさせてくれるぐらいのうまみがしっかりにスープにありますあとは水豚と麺が一緒に入ってるのでかなり食べ応えありで特にねお酒飲んだ次の日にはねぴ 二人のカルビだと思います <laughs> これ食べると昨日のちょっと残ってるお酒がさっとねこう引いていく感じどころか今までこう肝臓にたまった毒素が全部こう解毒されて <laughs> 新しい肝臓に生まれ変わった感じがするめちゃめちゃ爽やか <laughs> だんだんね、食べ進めていくとハツラツとしてくるあ元気マリマリ恥ずかしい <laughs> <Okay. S 1> チャンネル登録、いいね、そして温かいコメントありがとうございますまた次の動画でお会いしましょう